次は質問です、はい、20代の女性からです、はい、いつも楽しく聞いています。ちなみに最近石田衣良さんのエッセイを読み返してラストという小説を読みました、はい、自分は小説家になりたくて自分をモデルにした主人公を書いて通信講座を受けたらすごく嫌味に聞こえると否定されて傷ついたことがあります何書いたんだろうね、うん、石田衣良さんは YouTube や小説で発信して嫌われることは怖くないですか？ちなみに私は石田衣良さん大好きですということです。これはね、あのね、うん、みんなね嫌われるって思うでしょ、うんうん、あのね嫌いになるぐらいエネルギーをみんな向けないから大丈夫好きな人は好きだけどずっと嫌いな人のことなんてそう覚えてらんないから。うん、でもこのすごく嫌味に聞こえるって自分の話ってどんなこと書いたんですかね。いや多分、うん、この人がなんか割と生活ものんびりして豊かで、うんうん、ハイセンスだったりすることを今書くとさ、うん、指に言われるじゃない、このハイソサイエティがみたいな、うん、そういう感じのやっかみに聞こえたんじゃないかな。なるほど。多分、うん、その小説講座の先生も小説講座でバイトしてるぐらいだからあんま小説の仕事とかなくて大変だな、ね、なんか、また原稿読んでるのに、この作家志望なのにこんなに豊かに暮らしてみたいなことに対するやっかみじゃない。でもこの小説家の講座、うん、っていうのがちょっといまいちよくわかんないんですけど。だから例えば元編集者とか、現役の作家みたいな人が、講師になっていて、そこでまあ書き方とかちょっとずつ教えてもらいながら、半年に1回とか締め切りが来て自分作品を出して読んでもらって赤字を入れて帰ってくるみたいなパターンなんだと思う。そういうことか。今でも一番それがいいんじゃない？へえ。本って今なかなか売れないんで、うん、小説家講座みたいなのが一番ビジネスとしてはいいかもしれない。出版で。そういうことか。音楽もそうじゃん。今音楽売れてないじゃん。でも音楽学校は毎回ペイしてるんで、毎年。だから人の夢を食い物にするっていいよね。仕事として。憧れるよ。本当ですね。ですね。抜け抜けとできるんであればさ。いや結構な仕事ですよね、でもこういう講座って。だって、うん、人にアドバイスするだけの知識とか技術とかが、うん、まあそうなんだけど、でもほら自分で書いたものって客観的に見られないっていうのがあるからね。ああそっかそっか。そう、それはもう誰でもダメ出しは誰でもできるので、うん、あでもダメ出しだったらね、嫌味ですかっていう書き方はその人ちょっと講師として良くないよね。そうですね、このアドバイスはちょっと、それは嫌味ですかっていうのは自分に対する当てつけの嫌味だろっていう意味だから、ね、そういうふうな市場を持ち込み読み手ってダメじゃない確かに講座の先生としては、いや、うん、本当こう小説家講座の先生なのに言葉選び間違えてんじゃないのみたいな。うん、まあでも正直言ってさ、僕もいくつか知ってるんだけど、あんまりね、お、あんまりちゃんとしたとこ少ないから。ああ、そうなんですね。うん、そう。だから。これ、やっぱりあれですか？まあ、イラさんも、こうね、聞かれたりとか、まあ、このオトラジでも小説家特集みたいな形ではね、うん、たまにやらせていただいてますけど、やっぱりなんか、あんまりいいところかっていうところで、そもそも難しいんですかね、究極的にはやっぱり。世界中で創作家の、まあ、大学でも創作家とかね、創作講座みたいなのたくさんあるけど、ありますね、そこからデビューする人よりは圧倒的に独学、まあ前回やったけど、うん、独学ってコツコツ学んで自分で考えてデビューする作家の方が数は多いよね。うん、そうなんだ。そう、学校でそう簡単に育てられるもんではないよっていう気はするんだけどね。やっぱ読んでもらった方がいいもんなんですか？あ、それはもうもちろんそう。うん、普通の人に読んでもらって客観的なリアクションみたいなの欲しいし、それは参考になるから。ただその人にすごくバイアスがあると辛いよね、その今の嫌味かみたいな人とかさ、うんうん、そう、お金払って見てもらってる意味なさそうですね、そうなっちゃうとね、今の、まあそうだけどね、それだけじゃないので、その一文がちょっと気になってるかもしれないけど、他に役に立つアドバイスなんかも多分あるんだろうから。なるほどなるほど、うん、まあ別にやめてもいいとは思うけど、なんかちょっとあんま脱線しちゃいけないですけど、伊賀さんに意見聞きたいんですけど、今の話聞いてて思ったのが、なんかその僕も起業した時とかよく、その起業家周りでみんな嘘か本当かこんな話を聞いたことがあって、なんかその MBA が取れるビジネススクールをアメリカで、で、その有名なすごい起業家出身の先生が、入ってきたその、なんだろう、将来ビジネスで一旗あげたいみたいな生徒に向かって、
初日に、なんか、ようこそこのスクールへみたいな。僕はこれから全て自分の持ってることを教えると。ただし、君たちは絶対スティーブ・ジョブズやビル・ゲイツにはなれないって言ったらしくて、ここでその座学で学んでる時点でみたいな話をしたらしいんですよ。かっこいいね。だから、ただまあ留学したのにどうすんだろうみたいなところは。いや、その先生はいいよ。そうだから、それと今の話、まあ、全部マッチするわけじゃないんですけど、なんか、だから全く無意味ってことはないんですよね、少なくともその小説家、講座とか。ただ、まあまあ、無意味とは言わないけれど、変に知識が増えると良くないってこともあるじゃん。スティーブ・ジョブズだって知識があってガレージでコンピューター作り始めたわけじゃないからね。そうなんですよね。なので、そこそこでいいと思う。だから、小説講座行って、いろんな先生に話を聞いても、直すべきところは直せばいいけれど、これは嫌だなと思ったことは絶対アドバイスは受け入れちゃダメだよね。何でも言うこと聞いてたらとんでもないダメな、あの、文字書けなくなるから。だからその辺難しいね。ね、本当ですね。創作系の講座はどこも本当に難しいと思う。漫画でも小説でも音楽作曲とかでも。まあ、学びながらもちゃんと自分も持つことっぽいですね。そうだね。それに関して言うと、もう嫌われるとか発信することでなんか人からやっかみを受けるんじゃないかっていうことはいちいち気にしてたら仕方ないっていう部分もあるのかもしれない、ね。人前に出る仕事をしてる人だったらもうそこは割り切らないとダメなんじゃない？まあプラスの数とアンチの数は一緒なんだわけだからさ、あんまり気にせずに綺麗にやった方がいいよね。確かにそう、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。それでは後ほど。はい。